今回はですね、おなじみのゲスト。まず名前です。はい、はい、まだ名前、木村森夫先生です。はい、お願いします。木村森夫です。こういうことでした。そうそうそう、やっぱスイッチがちょっと入るんですよ。すごいですよこれ経歴。ちょっといいですか言って、はい、筑波大医学部ですよね。でって、この後ジョンズ・ホプキンスですよ、アメリカのメリーランドにある、はい、これすごいとこですよ、はい、で、まあ、そこで、これは修士ですよね。でその後大学で何ですかこれ、デルタオメガスカラシップって、ね、奨学金、多分何かこれ優秀な生徒にだけもらえる、大したことはないですね。大体すごい人もいるんですけど。でその後は、CDC って本当ね、これあの疫病予防管理センターってアメリカのとこでされた後に日本に帰ってきて、はい、厚労省の医系技官ですよね、はいはい、ということでやられて、その後は革命高木、そう、その話も聞きたいです、はい、お医者さんということで、はい、今もまだ元気でお仕事をバリバリされてるっていう。まあバリバリはしてないですけど、ちょっとだけ、ね、そうそう、それもね、それもちょっとやったんですけど。森尾先生ね、スパイチャンネルに、はい、本当にね、もうで申し訳ないなと思ってスパイチャンネルに入れてもらうっていうね。スパイと一緒に出られるなんてもうめっちゃ、まあ、あれじゃないですか。あれ今流行りのね、うちの娘たちが大好きな、これあるじゃないですか、スパイファミリー。あ大好きなんですか、娘。大好き大好き大好き。コロナもそうですけど、はい、かなりこう国家の安全保障に関わるし、はい、ということで、はい、だからまあスパイの人たちもかなりこれね動いてるんですよ。アメリカは米軍の中にちゃんとした NCMI っていうのがあって、はい、そこはもうこういうねコロナとか疫病とかだけを調べてるスパイがいるんですよ、はいはい、でまあそういうようなこととか、日本にはそういうのないですけどね、うん、残念ながら、うん、でもまあそういうこともあって今日お話聞きたいなと思ってたんですけど、はい、それでこの本見てください、これ返してくれてないんですけどね、これね今日これちょっとベースにやりたいなと思ってまして、嬉しい、これねかなり面白いんですよ。これね、じゃあビジネス社めっちゃ喜びますよ。これに一個最後に、はいはい、森尾の一言みたいなのがついてるんですよ。どういうことですか？そう、これね結構いけると私思ったんですし、章ごとに、そう、章っていうかあれですよね、章立てされてる中身出しみたいなのがあって、そうなんですよ。でね、これがね昔、はい、噂の真相っていう怪しい雑誌があって、はいはい、最後に一行情報っていうのがあって、あ、横に載ってありましたね。あれが結構確信をついてるって言って、はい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 、皆さん読んでたんですよ、はい、メディアの人本当に、はい、でそれに近いぐらいこれねもう一人で読んでてクスクスって笑っちゃうぐらいの、もうこんなスパイに褒められたらないですか。いや面白いなと思って、いやだからまあやっぱりその森尾先生といえば辛口で、はい、もうそこまで言っていいのってぐらい言うわけじゃないですか、やっぱり、はい、そんなことありましたっけか。そうありましたと思いますで今日その一言にもそれがねにじみ出てますんでその前に皆さん多分一番気になってる、はい、もういいんですよね、コロナ終わったということで。コロナなんて終わりません終わりません。そもそも始まってないんです。そもそも風邪のウイルスが終わるわけないじゃないですか。なるほど、引き続きこれから感染する人は、引き続きこれからコロナはもう、だってコロナってもともとずっと昔からあったんですけど、たまたま新しいタイプの風邪のコロナが出てきて、それがまあ4つあったコロナのうちの、まあ、SARS、MERSっていうのはちょっと別物ですけど、その4つのうちの風邪のいわゆるコロナっていうウイルス、まあ、コロナって冬の季語ですよ、うん、あの風邪のウイルスっていっぱいあるんですけれども、特に冬流行る、うん、で、まあ、大体風邪こじらせるとおじいちゃん、うん、おばあちゃん気をつけた方がいいよとかいう感じの、うん、あのウイルスは大体コロナですよ、うん、ずっと昔からね。あ、そうなんですね。それに新しいのが来て、それでバーッと広がったら、うん、なんかみんなインフルっていうのはこう馴染みがあるけど、コロナって聞いたことがないよなと思って、うんうんうん、コロナビールしかないよな。ちなみに私コロナビール大好きなんですけど、コロナね、あとうちにもいっぱいあるコロナはこんなマシンガンでした。そうですよ、そうですよ、誰か止めないコロナは、はい、だから風邪のウイルスで4種類あった元々の風邪コロナに新しく加わった5番目だから、うんうん、そうそうなくならないですよ。なるほど。そんなのにほら WHO がもうこれ見たことかって感じで、ほら国連の組織の中ではっきり言って冷や飯食いのもう本当にあの田舎のジュネーブってところにあるね、毒が出まくるのね、めちゃくちゃほらあの貧相な貧乏な組織が、まあ、いわゆる厚労省みたいなもんですから、ジュネーブの厚労省が財務にね
財務に向かってもう何よりも一番偉いんだぞみたいな、国連の組織の中で俺たち一番目立ってるぜみたいな感じで、もうオミクロンとかほらよくわけわけのわかんないああいうね、ケンタウロスみたいな言葉で出してきて、なんか驚しいのをつけて、なんかいかにも大変そうにやってきたっていうのは WHO のあれですよ。はいはい、だから今いっぱい出ましたね毒が。まず厚労省もディスってましたね今。さらっと言いましたけど、国連とか見てるとなんかすごい偉いような組織に見えるんですけど、はい、そういうところに付随してる国際機関っていうのは結局そういうので、うん、まあ、名前を売ってなんぼとか、はい、それによって予算をもらうとか寄付金をもらうとかっていうことでやってるっていうことで、僕らが思ってるようなそのすごいこの人類のためにとかっていう、まあそれもあるんでしょうけど、そればっかりじゃないってことですよね。いや明日はね、まあ違うところで厚労省の話するんですけど、人暮らし未来のためにってあそこ書いてあるんですよ、はい、厚生労働省って。微塵もないですか？微塵もない。ごめんなさい、いいですか？森尾のところ見ていいですか？早速テレビでコメントしている専門家の多くは厚労省のプロパガンダに乗った人たちだけだって書いてるんですけど、だからもうすでにこの時点で、テレビでコメントしている人たちも、うん、やっぱりその厚労省の、うん、毒にかかってるということですよね。まあ、そうですよね。結局ほらどこの業界だって、そこの本流から弾かれるとお仕事が回ってこないとか、将来食いっぱぐれるとか、そういうことがあるから、長いものに巻かれてた方が楽じゃないですか。だからまあちょっともうひどい人たちなんか楽屋ではようこんなこと言わんけどとか言いながら、テレビでは言わんけどとかなんとか言いながら、もうコロナって感じだよねとか適当なことを言いながらですよ、コロナは危険ですみたいな感じのことをみんな言ってきたわけですよ。楽屋はやっぱそんな感じ。いや楽屋でもうポロッと言う人は言いますよ。だって医者だってバカの集まりじゃないから、はい、それは途中からやっぱり最初はちょっと人数増えて大変だけど、 そもそもコロナでしょっていう話だから、まあ、皆さん共通認識としてはですよね、うん、でもそれがなんかテレビでそれを言っちゃったりすると、私みたいになんかソース感を食うみたいな、なんか炎上とかねいうことになるとみんな嫌だし、製薬会社からはお金もらえなくなるとかね。そうでしょうね。製薬会社からお金もらえない。うん、やっぱりほらコロナ危険でコロナを煽ってた方がやっぱりね、うん、医療業界は活性化するわけですよ。喋ってくれてありがとうってあるんですか？まあ喋ってくれてありがとうっていうのだって、まあ講演料としてとかね、いろんな形あるんでしょうね、うんうん、まあ、直接だったら捕まりますからね。まあオープンに本当はしなきゃいけないんですけど、テレビの場合ってオープンにしなくても全然いいんですよね。日本の場合って基本的に海外とかちゃんとオープンにしなきゃいけないんですけどね、うんうん、そのどっからお金もらっててとかことすべてですね。だって学会なんかそうじゃないですか、確実に。それは別にスポンサーがいるのは悪くないけど、どこからいくらもらってるっていうのは明らかにしなきゃならないっていうのは、これはまあ明らかなんで、まあ、とんだら当然のことなんですけど、日本はどういうわけかですね、テレビに関しては誰も何も言わないっていうかね、それ言わなくていいっていう、なんか法律あ、それを規制しないっていうのがおかしい話ですね。まあちょっとそのあたりはね、遅れてるっつったら遅れてるんでしょうけれども、でも確かにあの頃出てた方ってもうあんまりみんな、ね、いなくなった方もいらっしゃる。どこ行ったんでしょうね。女王に出てた人、女王みたいな人とかね、いなくなっちゃいましたね。毎日出てた人、はいはいはい、六本木のテレビ局に出てた人。そうです。ああいう方とはお付き合いとかあるんですか、森尾先生？あの方は私ずっと昔から知り合いで、そうなんですか。で、おかしい話ですけど、その流行が始まる1年ぐらい前に、たまたま新宿の高島屋のトイレで手洗ってたら、木村森生先生、お久しぶりでございます、お久しぶりでございますって、あらお久しぶり、なんでトイレでそんな嫌そうですびっくりした。それでお元気ですかって言った、もう今ほんとひっそりと暮らしてて、とか言って、ここで私と会ったことは誰にもお話しない。どういうことなんですか？別に誰と話す必要もないじゃない。誰に話す必要もないじゃない。ちょうど新型インフルエンザが流行ったあたりから、やっぱり感染症っていうといろんな人が大体同じような人が集まってくるわけですよね。そうですね。で、その時に、まあ、たまたまその、私厚労省に行って、
で厚労省にいながら国会に呼ばれて厚労省の悪口言ったもんだからそんなことで、まあ、いろんな方とお知り合いになり、いや実は僕も思い出がありまして、あの頃はあのちょうど始まった頃に別の番組で全く別のニュースであの呼ばれて控室で待ってたら、本当にもうあのなんですか、女性が2人ぐらいかかってもうメイクとかヘアとかしてる女性がいて、でそこはなんかね広い楽屋みたいなところで、で誰だろうって見たことね、もちろん僕は全然知らないわけですから、でそしたらなんかあの打ち合わせちょっと軽くやりますと出演者でっつって、でまあその日3本ぐらいニュースやるうちのそれぞれの担当で、あそれ正義の味方っていうの違います、違います、あれと違ってね、違うまた言ったら怒られるって言われてあれ別の番組でそしたらそこでその方が、あの方をずっと僕のことなんかアナウンサーと勘違いされてて、でこれイケメン地面自慢、違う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 、そういうことやっぱね、何言ってんすか、ね、そんなこんなもんないですよ、いやいつも思うでしょ全然ない、なんかこういう角度で撮ったら一番いいかなもうなんやでも本当その時に顔が大きい、顔大きいんです続けてください、はい、だから分かるんですよ、すごい態度で僕に接して、それ同じあの人のあの人同じ人ですよ、王さん、王さんでしたっけ名前も、王さんじゃないでしたっけ、王さん、そうそうそう、王さんですよ、あの人ね、めっちゃね、なんか あるね、前その某六本木のディレクターからと、あの前違う、あの本当に10年ぐらい前に、あのインフルエンザが流行った時に、あの王さんはすごいんですよ、なんかもうすぐクイズ出すんですって、なんであの彼女のこと別にこんなにそういう予定は一切なかったんですけど、なかったんですけどバツとか言ってすぐなんかすっごいド S だからすっごい大変で、すっごい上から見せてる、そうなんですよ、そうなんですよ、だからね、アナウンサーと勘違いされた、で勘違いされてて、しかもその時に元大臣が一緒に出てたんですよ、で元大臣に対してすごかったんですよ、みんな引いたぐらい、もうあら先生みたいな感じになってもうね漫画みたいな状態になっててそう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 、あすごい、ね、その後でもバッとこう上り竜のように上り、もうすごかったですからね、その後まあまあでもそういうイメージずっと持ってて、次回ね、いや本当もっとすごい名前出てきますんで、ビッグネームが、はい、終わりました